2024活躍祈願ツアー。今年活躍が期待されるお二人に来ていただきました。お願いします。よろしくお願いします。今年デビューするヒップホップグループの皆さんです。そういうことですか。そんな感じですね、今日のファッションは。そんな感じです、はい。去年プロ初ヒットを放った龍の声出し番長ブライト健太選手、去年キャリアハイの114試合に出場、今年こそレギュラー奪取を狙うリュウク選手。辰年の2024年、2人のさらなる飛躍を願い、行けば活躍できるはずの開運スポットを巡ります。2人仲いい。仲いいです。まあ可愛がってますね、僕。先輩、俺先輩。リュウクさん、はい、去年泣いてましたね。いや悲しかったですね。僕ちょっと弱いんです、そういうのが。涙もない。はい。あら、そうなんだ。可愛い一面もあるのかなと。いやそれでね、こう泣いたじゃないですか。はいはい、泣いて僕の知り合いとかから、なんかリュウク君泣いてたよ、可愛いみたいな。あら。あれ狙ってるんですよ。え、完全に。自然？狙ってる？どっち？ちょい狙いの自然さ。仲の良さが伺えるこの2人と活躍祈願ツアー。するとここで。それにしても、あれ大丈夫？あ、これは山田さん、はいはいはい、さあバットの数多くないっす？ちょっといろいろ年末なんで楽しみ。たくさんのバットを抱え練習に向かう山浅選手と遭遇。山浅選手、バット3本。はい、3本。え、今はどれがいい感じ？菊池さんの。あ、ちなみにこれは？これが T 岡田さんの。T！ お前出てくる名前すごすぎだろ。山浅さん、2024年活躍したいですか？したいです。あ、ということは一緒にツアー行きます？だってもう急な参加なんで、はい、いやもうぜひ。あ、2人と。そうですか。あ、ノリ悪いですね。やりください。帰れ帰れ、俺らの枠を取るな。俺らの枠を取るな。帰れ。練習頑張ってください。ありがとうございます。それでは気を取り直して活躍祈願ツアースタート。移動方法なんですけども、はい、ジャンプしたら行くみたいなやつですか。なんでわかるんですか。来てる来てる。最初のポイントで、そう、これまで数々の選手が体験してきたサンドラ名物ジャンプ移動で次のスポットへ。はい。空飛ぶの得意ですよ、龍のようにね。あ、そっか、はい、龍の空と書いてリュークだから。そうです。最近いつ空飛びました？一昨日ですね。ブラスさん飛ぶの得意ですか？あ、もうしょっちゅう飛んでますよ。しょっちゅう飛んでる、はい、じゃあ行きましょうか。やってやりましょう。せーのでいきますんで、せーの、はい、よいしょ。それ狭い。やってきたのは大須にある占い、その名も龍星館。開運スポットに行く前に、この道50年瀬上さんの手相占いで2人の今シーズンを占ってもらうことに。まずはブライト選手から。技術を見て盗むって。お、いいじゃないですか。常に見てますね、いろんな人のこと。盗んで自分流に変えてやっていくというね、はい、天才なの。おお、使ったら天才、使わなんだら、はい、ただの変わり者で終わってた。紙一重ですからね。紙一重の変わり者は。盗む天才だというブライト選手、今シーズンは。ここになんか大開運の年があるんやけど、これ25歳ここ。お、はい、これは2024年じゃないですか。このオフにこれやという人のやつを盗めるかどうかだけど、はい、え、自主トレは篠宮さんとやります。来ました。そこで盗むわ。全部盗みます。さらにこんなことまで。100歳以上まで生きていくって書いてある、ね、ここまでいったら死なんかもしれんけど。マジか、俺死なないんすね。死なないんだよね。一方リュウク選手は知能線が短いよね。これバカってことですか。じゃあ頭の回転が早い。お、そういうことです、はい、2024年はどうですか。24年最高やって書いてあるよ。これ向上線といって、めちゃくちゃ向上心持って頑張れる時だよ。今年はめっちゃ頑張ります。そういうことですね。、はい、これはブライト、リュウク来るな。ありがとうございます。盗む天才のブライト選手と向上心抜群のリュウク選手、今シーズンの活躍にお墨付きをもらったところで開運スポットへ。またジャンプですけど大丈夫ですか。行きますか。じゃあせーの、いよっ、よいしょ、来ました。
続いてはうなぎ屋さんです、はい、お願いします。もうね、運が開けるうなぎですから、よし、はい、食べに行きましょう。お願いします。行きましょう。こちらです。こっちか、あっちかと思った。やってきたのは創業94年の老舗うなぎの西本。運が開けるうなぎとは一体？開運のうなぎと聞いたんですが、たまに各源氏さん試合前なのかな、はい、タイミングに来てくれて、でうちのじいちゃん大好きなもんだから、もうご馳走するで勝てと、うちでうなぎ食った日は勝ったみたいです。うわ、すげえ。そんなレジェンドが食した開運のうなぎをいただくことに。こちらのひつまぶしは出汁があんかけになっているんです。ちょっとレポート。いや、それはブライトさんうまいやん。あ、ブライトさん、お前いけ、得意やん。得意じゃん。どこ情報で得意やん。龍の元気印ブライト選手、どんな食レポを見せてくれるのか。ではいただきます。行きましょう。うんうんうん、うん、4回、うん4回。ひでえな、マジ。情けないよ。見せてよ。そんな僕が。情けない先輩のケツ拭いてくれよ。そんな僕が。いただきます。いっちゃってください。うまっ。やっぱり、使うね、まあ使うね、いいよ。何も言えねえってこのことっすね。北島康介さんも言ったじゃないですか。金メダルとうなぎが同じだと。そうっすよ。金メダル級のうなぎであると。はい。はい、解釈すごいな。何言っても持ってってくれるから本当に。開運うなぎを食べ運気を上げた2人、今シーズンの目標は規定、はい、2割5分、はい、ゴールデングラブ。おー、来ました。頑張ります。僕はまずはレギュラーを取ること。はい、小林さんも来ますし、大島さんもいますし、そうだ、はい、で活躍して日本一。おー、来ました。おー、はい、2人の願いが叶うところに最後行きます。あ、どこ、せーの、よいしょ、よいしょ、よいしょ。名古屋市守山区栗から不動寺にやってまいりました。空で合流しました森下住職です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。久しぶりに飛んでみていかがでしたか。結構気持ちいいもんね。テレビ慣れすぎでしょ。すごいですね。龍神様が祀られた栗から不動寺、サンドラではドラフト成功祈願で若さが滝行を行うおなじみの場所。無敵じゃ。本日時間の都合上、はい、滝に打たれるのは一人だけ、枠が一枠しかないんですよ。栗から不動寺の滝、はい、若さ圭一、はい、イコールドラフトです。はい、従いましてこんなものを用意しました。おわ、来ました。とうとう引く側に回りました。そうね、監督だもんね、これ引くの。そうですね、まあ、いずれはとか思ってましたけどね。一足早く2人に訪れた運命のくじ引き、果たして滝行券を手にするのは。まあ、左手からじゃ あ左手で掴みました。まあ選ぶもないも一つしかないから。うわー、来ました。あ、来たわ。ちょっとでもあれ嫌な気持ちあれば。嫌な気持ちはない、ただ寒い。寒い。そうなのよ。さあお開けください。せーの、あー、うわー、どっちだ、どっちなの、どっちなの。うわー、やりたかった。滝に打たれるのはブライト源田選手です。来ました。よし、はい、OK です。 OK です。マジか。マジか。運命のくじ引きの結果、ブライト選手が滝行を行うことに。2024年ブライト源田飛躍の年になります。よいしょ。あー、でやばいわ、やばいわ。気持ちよ、気持ち。ブライト君です。今年はレギュラーとして活躍して日本一を取ります。いいね、いいね、いいね、いいね。やばい、やばい。目標達成のため、はい、いざ滝へ。あ、いや、太鼓、はい、はい。おお、すごいすごい、かっこいい。顔やばい。おお、すごい。
いよ。よーし、来たー。よいしょー。あのね、どうだ、マジで想像の10倍きつい。ガチですか。息でいけ。若さん、はい、シャワーに入っていいですか。ここね、お湯出るの。どうぞ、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 お湯お願いします。これね、滑った。絶対お湯出ないよ。ちょっと時間かかる。聞いてください。